べ让我画的如かな。ちょっとね、アンハカートゥーンで、携帯やばいんだな。ちょっと前に、ちょっと、意味ないっけ。今集中ったな。ガリガリチキンのもや。一口しまおう。あ、食っちゃった。うわ。どうしようかな。くじゅう来たらまじゅんだな。そうだ。まだ。なんだこれあって。見てないからおかな。オッケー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 。あ、だな。ファリーか。お、これスカーフでは。オッケー。助け。足りない気がすんだな。わっぱーん。水これ。パウダーね。オッケー。
よし。でけあっち。あ、スカフをマジ。ですね。これのタストですなでか。もうやってタストル食っちゃってるからね。でけ面白くなってきた。これブルチンカウリシェクルなクラスんだな。いやなドラかまあでも勝ちだな。よし、ありがとうございました。オッケー。対戦が来るならまあまあ相手さんと自分では自分で風景してるこれもしかしてオッケー、ありがとうございました。タリー
ちょっと10名。ありがとうございました。